どうもこんにちは、こんばんは、皆さん楽しいシックスしてますか？違うよ、シックスだからね、あの数字の6ね、英語で言うと6 じゃなくてあのね、綺麗事ばっかりね、あの俺は動画で言うつもりはないんで、もうね、婚活とか、まあ、恋人関係とかで ねなってる人は、まあ、避けて通れない、まあ、大人の、話をね、今日はねしていきたいと思います。急にね思い立ったわけじゃなくて、あの前々からね、実はもう一個取りためてる動画があって、まあ、夜のね、あの男のこっちの方の話をしてたわけよね。あんまり多分ねこれね不評じゃねえかと思ってね、今ねどこで動画出そうかちょっとタイミングを測ってる中で、ちょっとねその、 いつものね、あのタイムラインで勇気をもらっている婚活女性の方がね、たまたま夜の話をね、今恋活中でね、彼氏がね今できて、まあ、婚活だけどね、婚活で知り合って彼氏ができて、今婚活から恋活に移って今深い仲に、ね、なろうとしているという、あまりこの話題はね書こうと思わなかったらしいんですが、やはりね、まあ、こちらの方の友達とかもみんなね、彼女のこの行く末を今楽しみにしていると、まあ、俺自身もね、非常に一回ちゃんと会ってますんで、実際会ってる女性がちゃんと幸せになっていくのかどうかっていうね、まあ、今見届けてる感じにはなるんですけども、その中でちょっとそういう話が出て、相手が50代の男性、この方が40前半の女性ということで、大人になってもどんな大人になっても、夜のね、そのシックスシックス、大事なんですよ。笑っちゃいけないんだけど、肌と肌が触れ合う、でもっと言えば心と心が触れ合えるっていうのもある、一つね、もう大人だからね、大人だからきちっとね、責任を持ってその行為を呼ぶというところで、俺は非常にねこれ大事なことであって、でまあね、2月で、俺も2月から童貞になってますんで童貞歴10ヶ月になりまして、やっぱりねそろそろ、俺も本校祭に移るっていうなると、そういうことも避けては通れないというね、まあ、同じ40代のね女性ですから、なんとかね、まだそこまで行ってないんだけどほど遠いんだけど、ね、今攻めあぐねいててね悩んじゃったりはしてるんですが、やはりねそういった行為っていうのは面白半分にするんじゃなくて、やはり男と女で、そこへ至るまでの、なんか感情というかそういうのが、ね、全然全く違うね。まあ、性別性質というのがもう元々違うからね、男はね、そこそこ自分の好みで、ね、美人でスタイルが良ければ誰でもいつでも抱けちゃうわけで不全の人は無理だけどね、健康な男性であれば、愛がなくても抱けてしまう、中にはね、俺は愛がないと抱けないよなんていうね、ふざけたやつもいると思うんですけども、綺麗事言うんじゃないと、男なんて大体そういうもんなんだからね、まあ、決めつけてねかかってしまうといけないんだけども、大概がそうです、9割方、そういう方が、多いですから、まあ、そういった行為は別に悪ではないですよと、まず大前提として、健全な健康な男女であればそういうことしますよと。で、女性の場合はそういった、好みっていうの多少はあるけれども、どちらかというとちゃんとした愛情と、同情、この2つがないと、そういった行為には及びません。じゃあ何かって言ったら、まあ、愛情というのは純粋に、この人は気に入ったと、ね、で相思相愛になったというところでそういうことが行われると。まあ、リッチな方は、ね、別として、軽い方は別として、そして、もう一つ同情、なんぞやと、それはなんぞやというところは、一生懸命この人は私のために頑張ってくれている、ね、一生懸命努力してくれていると、まあ、好きではないというかね、愛してはいないんだけど、まあいいかな、悪くないかなという、そうね、そういう同情、かわいそうだからとかね、
まあね、まあ、この人にしょうがないかっていうところで、なんか妥協じゃないけれども、そういった感情ね、母性の感情で、そういった行為に及ぶこともあると。だどちらにしよう、心が解放されない限り女性っていうのは、そういった行為には及ばないっていう、男はそんな、ね、解放っていうかもう常に解放してるからどこでもいつでも OK みたいな、ね、ところがありますんで、ただねこちらの、話を戻しますと、女性の方もね、次にもうね会った時にもうする約束をしてて、まあ前からねそういったハグしたりとかチューしたりとかね、もう前前提がいろいろあったので、それでまあトントントンと今階段を上っているのがこちらの方、ね、階段を今全然同じところで踏み外している状態が今の俺というところで、だからここでもう雲泥の差が出てるんでね。だから知り合ったのは同じような時期なのに、あでもこちらの方の方が遅いのかな、ね、トントンって進むスピードは忙しいながらもこちらの方の方が俺よりも断然先にもう進んでるというねところがありますので、だから負けてられないなというところがあって、でただそういった別に競争心とか興味本位とかではなくて、でなんていうのかな、もうある程度の年齢いくとその若い頃みたいに、とりあえずしようとかそういうのはないんですよ別に。もう散々もうしてきたんでね、そういうことはもう経験してきたんで、まあ、6をねやってきたんで、なんだ別に焦りもないしがっつきっていうのもないし、でまあこの方もね言ってたのはやっぱね年上の人なので、中にはこういうね人もいるから、別にもうなんか肌と肌触れ合ってくっついてる抱き合ってるだけでも幸せだと、まあ、女性っていうのはそういうね視点があるみたいでね、別にそのね6を合体をしなきゃいけないってわけじゃなくて、そこの前段階でも別に満足って心が満たされるっていう、男っていうのはどうしても放出して初めて賢者タイムに入ってって満足度を得るという生き物になってるんで、生き物のこのね個体の違いね、性質の違いがあるんだけども、なんかね別に俺ももし例えばね相手の方がねもうねだいぶ年齢がいっちゃってますから、そういうのが嫌いであれば、そういったねもうハグ的な部分での、まあ、完全合体しない状態でまあリラックスして過ごすというね、そういうのもありなんじゃねえかなというふうにね、思ってますね。なんかそういうと年寄りのカップルみたいになっちゃうけど、まあ俺はちゃんと機能してますんで、多分それでは終わらない自信はありますけども、相手がやっぱりあることなんで、だからこの方も相手のことを気遣った、考え方接し方をするっていうことは言ってたんで、ね、だからねまあ最後まで入れなきゃいけないとかね、最後までできなきゃいけないっていうのは本当に気にしないでくれと相手に直接それをね伝えてるんで、だから非常にね優しいよね。普通そんなこと言わないよね、だって出さなかったらなんだこいつとかっていう人も多いわけでしょ。やっぱり私では興奮しないんだなとかマイナスに捉えてしまうことが多いと思うんだけど、まあ、ある程度男って年齢いくと機能がね下がってくるのがね女性の方よりも早いかもしれないので、だからねただそこまでいろいろ相手のことまでちゃんと考えられるっていうね、これはもう従来の女性っていうかね男もそうだけど従来の人としてのあり方じゃねえかなというふうに思ってるんで、俺もだから俺のなんだろう思いっていうだけじゃなくて一応ねもう川越姉さんって呼ぶのはやめますんで、まあさっちゃんさんのねさっちゃんの、とりあえず気持ちっていうかねどうしてほしいのかなっていう、だから自分がガーンっていくんじゃなくて、どうしてほしいのかなっていうところでこうねなるべく相手の希望に添えるようなね、まあ夜のねスポーツ6で、行きたいなっていうふうには思ってますね。前回のね女性は結構ガッと来る方だったんで、
お互いのシックスが激しいシックスになってました、ね、もううるさいってシックスシックスうるせえよって、うん、まあ、今ちょっとね YouTube の方があのうるさくなってるんでね、規定が、あまりズバッと言っちゃうとあの引っかかるようで、アカウントが停止になっちゃう場合があるんで、ね、あのまあ大人のね、大人の明るいシックスというものを、ちょっとやっていこうかなという考えもあり、うん、ただね、まあ、前回とちょっと違うのはその前回は結構一目惚れに近いものがあって、少年のようになんだろうガッと走り出すみたいな最初抑えてたけど紳士的に攻めてって相手をじらしてから手を出すってね、手を出すって変だな、じらしてから攻め込んだんでなんかねやっと来たっていう思いが前回あったようです。で今回も似たようなちょっとねパターンになっちゃってるのかもしれないけど、相手の方に対してのその俺が少年のようなガっていうのがねとは違うタイプなんで、なんだろう、一気にラブじゃないんだよ、一気にラブじゃなくて、あ、分かりづらいかな、ライクとラブがあるじゃない、うん、ね、この人間って、どちらかというと今の方っていうのはどうなのって言ったらライクなわけなんだよ分かるかな、分かるかな、ラブではないんで、だから即結婚っていう風に別に考えてるわけじゃなくて、一応このライクからラブに移って結婚っていう段階みたいなのもねちょっと踏みたいなというのがあって、まあ多分女子力の差がちょっとあるんでね、あるんで、今のさっちゃんは男前なんで、男前だから なんかこう守ってあげたいっていう、それがないっていうね、前の方は守ってあげたいっていうのがあったんで、非常に俺がガガガッといったっていう、最後ね追い込む感じでね言ったんだけども、追い込みかけてね言ったんだ、気持ちね、自分の気持ちを追い込んでって言ったんだけど、そういうのがね今なくて、どちらかというと話し合いながら建設的に、関係を築いていくというスタイルになってるんで、だから逆に その方がいいのかなというね、あんまりガッと行きすぎるとああいう風に壊れちゃったりするんで、人間ってね、うまくできてるもので、だから、まあ、何が言いたいかっていうと、シックスは大事ですよということそういうことです。本当にね笑ってるけど、本当に真剣にね考えて、でそういうのもちゃんとこうねシックスできる時間っていうのが短いわけで、人間ってね、女性の方がほらね月一のものがだんだんちょっとペースが速くなっていって、最後閉じるという形になる。閉じたら何が起きるかっつったら、そういった行為がちょっとできにくくなるという、まあ、できるけど多分何ももう何もない状態になって、うん、ね、水分も出てこないというね、形になるから、うん、だから本当にだからそこからは本当に心と心の触れ合い、今度は体と心だったものが、心だけの触れ合いになってくるというね、まあ、ちょっと消化されるような形だよね。昇る花って書いてね、消化の方ね、こっちの消化じゃないよ、お腹の食べたものを消化とかじゃなくて、ね、昇ってってこう花に開くというね、消化されるものになってくのかな、尊いものになってくるのかなと、ね、肌と肌の触れ合いっていう、心と心の触れ合いは尊いものに年齢が上がるとなっていくというところかなと。でそんな中でね、ちょっとまた話がね逸れちゃったんだけど、ね、こちらの方は、もうね次でシックスするそうなんで、まあいいなというふうにね、で俺もねちょっとねもう10ヶ月、シックスしてませんので、とねもう1月にはねシックスしてえなっていうふうにね思ってますね。じゃないと先に進まないんで、やっぱりねそれすげえ大事なことで、この今ある壁っていうのが非常に見えなくて分厚いんだよ。これを一気に取っ払うのはもうそれしかない、もうねシックスしかないっていうね、それね、まあネット用語だとセクロスってセクロスって言うんだけど、ねシックスしかねえかなっていうところ で今そういったね、女性でそういった動画上げてる方もいます。なんかね女性がそういう動画を上げるとね非常に評判がいいんだけど、男がこういう動画を上げるとねなんか非常に評判が悪いっていうね、絵面は確かにね悪いよ、
絵面は悪いけどそういう問題じゃねえだろうと、一番直結してるのは男どもだろうっていうところ で同性側からの意見っていうのを、ちゃんとねちゃんと聞けよというところで、面白半分にやってんじゃないんだよと、だからそういうことは面白半分にやるんではなくて、最終的には心と心の結びつきになっていく、そして年齢が上がってそれは今度は行為ができないけれども、消化されて、尊いものになっていくというね、崇高なる愛になっていくというところをね、俺はね今語りたいなというところであって、これからね年齢を重ねた男女の、真の愛の姿というものをね、皆さんに見せられたらなと、いいなというふうには思ってるんで、ただねあまり慎重に行き過ぎてもやはりねこう先に進まないっていう、今ねずっとね同じようなこと動画でちょっと言っちゃって申し訳ないんだけど、攻めあぐねいているという攻め手を書いている今状態になってたんで、やっぱり少しずつこうねジャブ左ジャブを打って右ストレートを入れるとね、ワンツーからこのね左ジャブからのストレートそれ、ね、入れていこうかなっていうふうに思ってますんで、だから皆さんもこのねクリスマス、もうパートナーが、ね、いる方、旦那さんとか奥さんがいる方っていうのは、明るい愛のあるシックスを楽しんでください。で彼氏彼女のいる方、相手を傷つけないように思いやったシックスをしてください。独りよがりのシックスはダメです。そして、このね世の中から婚活というものがなくなることをね非常に俺は願っています。だから婚活している人はもうパーティーなんかバンバン行かないで、もうある程度決めて、婚活業者に売り上げる金を落とさないようにする、落とさないようにする。で今現に俺もパーティー行ってないから、婚活業者に対して、売り上げを、与えてないので、だからそれで婚活業者をぶっ壊すというふうにやってます。だから皆さんも、業者をはびこらせないためにも、結婚相談所とかも儲からさないためにも、もうささくっついて、そういう不自然なね、婚活なんていうものは不自然なんで、もともとはなかった言葉で、そんなものを、早くねなくすように皆さんくっついていただいて、で今くっついてる方はもう別れないで、そのままあのね愛を貫いていただけたらなというふうに思ってます。で2019年もうすぐ埋まっちゃいますけども、2020年はもう愛で溢れたあのね世界していきましょう。危ねえな、なんか危ねえな俺別に何もやってないからね俺、薬も打ってないし、宗教もやってないからね、で、そんなことですそんなことです皆さん、楽しいシックスしましょうそれでは皆さんごきげんよう。じゃあね。